ネット競馬ユーザーの皆さん、はじめまして。サッカー解説者といいますか、元サッカー日本代表、そして今解説をやらさせていただいております松木安太郎です。どうぞはじめましてよろしくお願いいたします。私は競馬歴はですね結構長くてですね、現役時代、そうですね20代の半ば過ぎぐらいからいい成績、まだ勝ち進んでる時はですね、この一つ競馬有馬記念をですね勝って、まあ気分転換といいますかリラックスさせて次のゲームに、向かっていくなんていう、そういう現役時代を過ごしておりました。まあ今はですね結構年間通しても、時期問わず、あ今日は行きたいなっていうと競馬場へですね足を運んだりすることも最近ではあります。ネット競馬ユーザーが選ぶ、ベストオブ有馬記念ということで、有馬記念いいですね。僕も随分まあ本当にいい思いをさせてもらったり、まあ悔しい思いをしたりということで、今年もまた有馬記念が近づいてまいりました。私が選んだベストオブ有馬記念はですね、なんとこちらです。2002年のシンボリクリスエスですね。まあこの時1着シンボリクリスエス、そして2着タップダンスシティ、そして3着コイントスということで、まあこの3着にコイントスが入ったあたりがですね、2002年らしいなというのは、なぜ僕がこのシンボリクリスエースを取れたかと言いますと、まあ皆さんもご存知でしょう、2002年と言いますと我々サッカー界にとってはとても素晴らしい記念すべき年でした。というのはワールドカップ開催がですね、日本と韓国、お隣の韓国とその共同開催でワールドカップが開かれた年ということで、我々サッカー関係者にとってはとてつもなく素晴らしい、楽しい、本当に嬉しいこの2002年だったんです。そしてまあご覧になった方は覚えていらっしゃいますでしょうか。決勝のカードがですね、なんとブラジル対ドイツということでですね、ユニフォームを見ますと、なんとブラジルが黄色、そしてドイツが白いユニフォームということで、私は、オッズ、馬、鞍上、この辺は一切無視してですね、2002年のワールドカップ決勝のカード、白と黄色イコール1番8番、これをですね2002年に買ったわけです。しかも万馬券ということで、私本当にねよかったです。でしかも1番8番1か8かでどうだなんて言いながら買ったのを今でも覚えております、ですから私の一番有馬記念でいい思いをさせてもらった、しかもなんかすごくサッカーと縁がある、まあ、馬といいますか色といいますか、そしてコイントスなんていうのサッカーでもやりますからね、こういったものを含めてですね、すごく印象に残っている有馬記念が私は2002年のシンボリクリスエスということです。私のベストオブ有馬記念はですね2002年のシンボリクリスエスでしたが、まあ、どうぞ皆さんもですね、投票してですね一緒にこの有馬記念を盛り上げていきたいと思います。盛り上げましょう。そして今年の有馬記念、まあ、私が、まあ、推している馬といいますかね、まあ、今年ずっと追っかけてるんですよね。ラブリーデーという馬なんですが、まあ、ジャパンカップの時は残念ながら3着だったんですけども、いやーラブリーデーからですね私勝ったのを覚えております。ですから、まあ、この1年を締める有馬記念でですね、私はこのずっと推していたラブリーデーに勝ってもらって、その日をラブリーデーにしたいというふうに思っております。それでは皆さん素敵な有馬記念をお過ごしください。松木安太郎でした。